阪急電鉄が新大阪から重曹を経由し、大阪駅の梅北地下ホームに乗り入れ、さらにその先難波を経由し関西空港に直通する列車を走らせる計画については、これまで何度もご紹介しています。3ヶ月前に公開した動画では、この阪急新大阪浪速筋連絡線計画に関して詳細が何も決まっておらず、2031年の開業目標までに実現させるのは難しいのではないかという解説をしていました。そんな中、2023年8月に産経新聞の取材により、この計画の新情報が明らかになりました。今回は新たに報じられたポイントをもとに、阪急の連絡線計画、そして南海 JR との直通運転について解説していきます。阪急が実現を目指す連絡線は、大阪駅の梅北地下ホームから大阪都心を南北に貫き、南海新今宮と JR 難波に至る新線の浪速筋線と相互直通運転を行うことを目的にしています。阪急が運行予定の新線は、新大阪、重曹、梅北ホーム間の区間です。阪急の既存路線の線路幅は1435ミリですが、この新線は南海 JR に合わせた1067ミリで建設されます。これにより新大阪から阪急の各線に接続する重曹、そして関西空港和歌山方面に乗り換えなしで迎える新ルートが生まれます。この計画自体は以前から発表されていましたが、2023年8月に産経新聞が阪急電鉄の専務取締役に対して行ったインタビューで、いくつもの新事実が報道されました。まず一つ目に、阪急が導入予定の新型車両の方針が今回初めて明かされました。戦術の通り、阪急連絡線は既存路線よりも狭い狭軌という線路幅で建設されるため、専用の車両を導入する必要があります。この新型車両がどのような車両になるかは長年謎に包まれていましたが、今回の報道で車両は直通先の南海電鉄と共通設計とし、メンテナンスは南海に委託する方針であることが明らかになりました。一方で、車体の色は阪急のマルーンカラーにしたいとしています。つまり現在の最新型車両である南海8300系か、その後継車両の車体がマルーンカラーをまとう姿が見られることになります。二つ目に、阪急連絡線の主要駅である新大阪と重曹の構造について、いくつかのヒントが明らかになりました。阪急新大阪駅はおそらく阪急が保有している駅北西の敷地に建設されると予想していましたが、今回の報道でその敷地の地下に駅が建設されることが分かりました。駅施設が地下に整備されるということは、その直上には阪急の駅ビルが新たに建設される可能性があります。また途中駅である重曹駅は、既存路線の重曹駅構内の地下に整備し、エレベーターでの垂直移動を容易にするとのことです。周辺の道路の下ではなく、営業中の駅構内の直下に新ホームを整備するのは難工事が予想されますが、どのように進めていくのかに注目です。今回の報道では同じく難工事が予想される梅北地下ホームへの接続方法に関する情報はありませんでした。3つ目に、阪急連絡線の運行形態が明らかになりました。報道によると、新大阪関西空港間で急行を毎時6本運行する予定で、南海と JR の両方に乗り入れるとのことです。新大阪大阪間は JR と阪急のルートが重複することから、阪急の直通先は南海のみになると考えられていたため、この発表は多くのマニアを驚かせました。これにより南海と JR 直通列車の本数の配分や、急行が直通先で空港急行や関空快速へと種別変更を行うかなど、新たな疑問が生まれました。連絡線の急行を利用すれば、
関西空港までの所要時間は重曹から57分、神戸三宮から1時間20分、京都河原町から1時間35分になる見込みです。追加料金の有無など運賃形態は未定とのことです。今回のインタビューで阪急連絡船は関西空港への連絡だけでなく、阪急沿線から中之島や難波など浪速地線沿線に向かう通勤客の利用も想定していることが明かされました。難工事が予想されるため2031年の開業目標に間に合うかは依然不透明ですが、阪急電鉄の新線に対する本気度が今回の報道から伺えます。詳しいダイヤや駅構造などの追加情報に目が離せません。ご視聴ありがとうございました。